桜桜、あたり一面花盛り。原始女性は実に太陽であった。今女性は月である。伊集院少尉はお前の言い名付けだ。お断りします。古い異臭に縛られるのは真っ暗。自由恋愛こそ大正乙女の生きる道。ベニオさんはやはり自分が思った通りの方でした。お嫁になんて行かないで。命短し恋せよ乙女。好きでもない人とこのまま縁組なんかしてたまるもんですか。僕はあなたと結婚します。何この人。感じるのは少尉の手の温かさと胸の高鳴り。どうかお許しを。ハイカラさん、縁ですよね。変な美味しき大好き。これは夢、夢の中で終わらない。夢のそんなに軍人は立派な人間なんですか。生きて帰りますよ、あなたの元へ。あいにくと俺は男尊女卑なんでね。生きて日本に帰るために戦うのだ。あんたもな、ベニオさんとやらのところへ帰るんだ。私は心から好きでしたよ、ずっと前から。劇場版ハイカラさんが通る前編、ベニオ花の17歳。